まずご登場いただくのがインド音楽。インド音楽の代表とも言われる弦楽器シタール、さらには打楽器の中でも世界一難しいと言われるタブラ、この2つのインド伝統楽器のコラボレーションで皆さんを神秘の世界へ誘います。ご登場いただきますのはチャンドラセカールアカデミーインターナショナルスクール京都校のジャガンナートデュオのお二人、京都の向島にあります本校のあるインドオディシャ州プリー在住のインド古典音楽の演奏家によるグループの演奏とありますので、しばしインドの世界、インドの音楽でお楽しみください。それでは大きな拍手でお迎えください。まずはインド音楽から楽しんでいただきます。